はい、この。いいか、元気で。ダメだ、誠治。ボールの離し方早いよ。だからスピード落ちるんだよ。もっとこう、スナップを効かして。口で言うのにうまくいったよ。今自分で習ってみろ。兄さん、グロッキーだよ、もう。何？行くんじゃねえぞ。食べられちゃった。あんた、だらしやねえ。慶太郎、もうご飯だよ。早くお風呂行ったらどうだ？兄さん、飯。お腹がペコペコだ。ダメだよ。いい加減に行くんだよ。ああ。もう三つ四つ正確に放ってみろよ。ああ、またやっちゃった。ああ。ガチャン、ガラッていきや。おばさん、気合じゃなかった？バカだな。びっくりするじゃないの？誰がやったの？誠治ね。また。大事やないわね。誠治、このとこいないで早くガラス行ってこいよ。なあ、しような人たちだね。親ちゃん、すみませんね。いくらコンソリだって全然聞かないんだから。毎度のことで驚きはしないけど、怪我でもすっとね。でもおばさん、ボールの音を聞くとあったし、奥の方へスタコラ逃げてってんのよ。そうやって気をつけててくださるからいいようなもんの。でも本当に申し訳はないわね。慶太郎、えぼんやりしてないで早くガラスを片付けなさいなね。あいつからっきしコントロールがねえんだからね、実際に。でも近頃だいぶスピードがあるようじゃないの。ああ、去年よりはね。母さん、いいよ、いいよ。この夏はどうしても甲子園行けると豪儀なんだけど。そう思ってコーチしてるんだけど、どうもあの調子じゃおぼつかなそうだ。そうかしら。おっかさん、おいよ。ええ。おやいちゃん、おっかさん、よくはね、謝ってちょうだいね。いいなよ。よく片付けるんですよ。どうも、うちのおふくろと来た日にはボールを始めてヒヤヒヤしてるんだからね。昨夜もおばあちゃんに家に来てそんな話なのよ。うちのお母さんと生半可のボールの話で、私本当にゲラゲラ笑っちゃったわ。でもうちのおふくろよりはヤイちゃんのお母さんのが話せるからね。うん、ダメダメ、ランナーのことをダンナーダンナーって言うんだもん。おばさんらしいや。あらあら、またかい？どうもすみません。だらしがないね、まったく。エラーばっかしして。エラーと恐れ入ったな。ええ。あ、今ちょうどお湯が空いてるから母さんにそう言ってあげなさい。ええ、慶太郎さん。あ、お前も今のうちに行っといて。慶太郎さんも行くんでしょ？ああ、行くよ。じゃあ一緒に行きましょうよ。うん。あ、おばさん、誠治がガラス屋に行ってますから。ああ、ようございます。お願いします。漢字はあんたのとこ取りにやる。お待ちなろう。ブレブレ行くわよ。ああ、急いで行ったってすぐ追いつくよ。
専務のところでご資産があったらしいんだがな。あ、少しお早いようじゃありませんか。うん、早いか遅いかわしにはよくわからんけども、おい、明日にでもおっちょいと顔を出しといてもらいたいもんだな。ええ、ええ、行きますけどね。ご承諾とご本宅と競争じゃ専務も決まりが悪いでしょうね。別にそんなことあんまり大喜びだろうさ。グラス屋ですが、また壊したのかい。ええー、小田さん、入れ替えてくれたん。これからですが、奥さん、どの窓でしょうか。隣さんの方よ。ああ、台所のところね。そうですか。でも、お金はうちの方よ。ああ、そうですか。かしこまりました。のどくな奥さん怒ってたろ。切れ返ってますからね。それに男の子が好きだと見えてあんないたずらをされて帰って喜んでるくらいなんですよ。ええ、壊されといてかい。壊されといてね、のどくいらないよ。壊されておいてね、壊されたら怒るよお前。あなた、お湯を。ああ、行ってこよう。の石鹸は子供たちが持ってってますよ。あ、そう。あっちにでも専務の方をな、忘れないでな。あ、お金。ボールの来そうなとこにはいませんから。大丈夫ってお前の大丈夫のあれになるかい。奥さん、どうも、毎度でお騒ぎましてございます。いいえ、もうそんなご心配なんぞ。いやはやと、いくらこのと申しましても若い者たちは仕方ありませんで。なんですね、まあ。新井さん、お湯ならご一緒に行きましょう。ああ、もう帰りでしたか。どうです、遺言がこれからだったら一杯やるんじゃありませんか。はい、結構ですな。今度は私の方でやる番ですね。いや、それはどうだっていいじゃありませんか。奥さんに悪いか。まあそんな返事はなしに行きましょうよ。帰ってうちの方がいいんです。例の倒産連の機嫌はあんまり大学生に聞かせたくないでしょうからね。厳しいな、ごめんなさい。おい、おはん、手抜いてみる。はい。この靴はなかなかいいな、これ。いや、本当に我々のような者が会社の不平や不満について金を上げているのを若い者たちに聞かせるのは、こうなんだかあの連中の前途を不安に思わせるように感じますからね。まったく子供が大きいと考えさせられますよ。ガラスばっかりがあってしょうがないですよ。出てきてまいります。ええ、宮井さん。一
くら？いえ、お隣さんの方で。いいよ、私の方で戦いとおくからさ。15銭です。実戦に負けときな。また壊すからさ。負けたいと思うんですけど、じゃこの月の分だとお前は奥さんじゃないですか。冗談じゃないよ。ね、負けとき。けど、ご苦労さま。あ、ちょいと。四つ角に店やって酒屋があんだろ、ええ、あそこ寄っててくれない？いつものお石をすぐ持ってくるように言ってね。かしこまりました。忘れないでね、はい、はあ、明日もいいお天気だ。富士山がよく見えること。おばさん、おふくろどっか出かけたの？あら、今日は早いのね。ああ、豪府から嫌なコーヒーばかりなんだもん。さあ、うちで本でも読もうと思う。あ、そう。あんた方の帰ってくるまでに帰るつもりだったんでしょ、きっと。弱っちゃったな。ここで待ってたらいいじゃないの。すぐ帰ってくるわよ。じゃあそうしよう。おばさん、お腹空いちゃった。お、じゃあうちでお上がりよ。遠慮なく召し上がれ。お茶漬けでいいや。あいにくこれから一番行こうと思ったところだからね。別に何にも、何でもあり合わせで我慢する。偉そうに。これしまうの？あ、いいよ。これもね。あ、いいよ。いいだねっと。もうすぐよ。あ、私が入れてあげるよ。いいっすよ。あー、うまい。あ、これなんだ。いやだよ。お待ちどうさま。こいつはしゃれてら。うちの父さんで来たらお酒飲みだから、こんなもんでも置いとかないとちょっと間に合わないからね。総角は美味しいよ。あ、そう。いただきます。はい。お技術と食べにくいだろうから、その間にちょっと一杯でも行ってこよう。おばさん、帰ってきてから驚かないようにね。ひょっとするとみんな耐えられちまうよ。ああ、いいとも。どうせあったかいご飯が食べられてみんなが喜ぶもの。いってらっしゃい。じゃあお願いしますよ。いくら食うか。どなた？どなた？あら、平太郎さんだったの。なんだよ、君か。お母さん市場あったよ。あったわ、そこで。お客さんじゃないの。お上がんなさいよ。いいじゃないの、悦子さん。でも差し支えない人だわ。そんなら。あらあら、何してんの？ご飯。
ご飯食べてんの。お袋がいないもんだから。締め出し。さよ。悦子さん、お友達に来たんだけど、いいのよ、やめなくたって。じゃあ、もっと食べっかな。いらっしゃいよ。譲ってあげようか。いいよ。なんて布団の敷き方してんの。これおいしい。あ、うまいよ。うまいだろ。うん、ちょっとつまむとこが美味しいんだ。いいのよ。ああ。ああ。どうしたの？何でもない。あっ。あらあら。汚いじゃないの、それ入れちゃう。やっちゃったな。おばさん、力ないかな。いいわ。座ってきなさい。私に片付けてあげるから。汚いな。ああ。やだ、やだ、やだ。なんか食べないね。どこの方？お隣のお兄さん。帝大ね。ええ、独房よ。単なるお友達？あれは。おっしゃいよ。やい子さん、気になるから。だってもう、なんていうかな、友達っていうよりか、うちの人みたいよ。本当？あら、あんたの娘、素敵ね。馬でもないわ。おっぱいの形、とてもいいわ。あんたは割にちっちゃいわね。ええ、ぺちゃんこよ。やい子さんとは、体のタイプが違うんだわ。あ、いやいや。まだ食べてんの？確かな話してんね。何が？私さ、お父の話なんかして。ああ、いいじゃないの。女同士ですね。いかんねえ。いかんねえ、男性のいる前で。何やあなた。圭太郎さん、近頃そんなことに敏感ね。誰だってさ、君、そうじゃないか。まあ驚いた。あんただけはそんなんじゃないと思ってた。ごめんなさい。じゃあご飯よそったんよ。いいよ、おしまいだよ。さん、私のお友達、マナブさんっていうの。おお、それで、お名前は？エツコ、マナブエツコさんっていうのよ。僕は、荒井慶太郎って言うんです。隣にいるんです。いいじゃないの。靴下を脱ぎなさいよ。直してあげるわ。あれで直すのよ。いいよ。脱ぎなさいよ。そのダメだな。朝行った時何気もなかったんだけど。私んち直す機会があるのよ。お父さんのいつも直すの。だからお出しなさいよ。
ね、いいよ。なさいよ。なんて足してんの？汚い足。油足だからよ。台所で拭いてらっしゃいよ。いいよ。足かかせない。で、本当に汚ねえ。私これあの大好きさ。これでずっと綺麗にいくわね。うん。私にやらしてよ。汚いわ。もうくさ。だから寝せしたんじゃないかって。払ってからやってあげるわ。お住まいの奥さん、ありがとうございました。まだ起きませんでしたか。おばさんにごちそうさまって言ってくれ。そんなこといちいち言わないわ。さよなら。さよなら。あれでなかなか秀才よ。ちょっとフレドリック・マーチに似てるわね。そうかしら。マンジー見てとちっとも気がつかないわ。そう。今度はよく見比べてやろう。あんた好きなんでしょ、あの人。あら、失礼しちゃうわ、悦子さん。だって、そんなこと聞くんじゃないわ。本当？本当に嫌なのって言って。あとは。ねえおばさん、こういうふうにやるでしょ、うん、そしてこう引っ掛けてさ、でこのところパチッとこうやるの。なるほどね。じゃあ男だってできるね。んなこと誰にだってできるようになってんの。ほらね、ちょっと貸して。ダメ、貸してくれよ。はい、用意しなさいよ、せっかくやってもらってんのに。だってさ、ややちゃん一人で楽しんでんだもの。楽しんじゃいしない。なっでも Vergenden wir fahren das mit geringen Abweichungen am vollsten angewandt wird. Das geht nur einmal, das kommt nicht wieder. Ta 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 ta. Nee, nee, nee.話にも何のほとんど気になっておらんよ。たらくしかあんで、あいつら。ねえ、君、言わん気が人のものだからと言ってたの。みすみす内容のぐらぐらしているかい。いいかい、うっかり貸し付けなんて君は初めから油に決まっとるやないか。こいつがわからんちゅうんだからな。そこまでおけんやつや、あんたの。そうなんだよ。まったく、無駄だね。僕のように何年もやっておるというとね、買いに来るやつの顔つきでもってちゃんとわかるんだから。不思議だ。それに今の会社のやつだった来た日には、どいつもこいつも天然だったわん。そのくせ僕をバカにしやがってね、そいつが実に知り合いでねえ、君。さあ、君、上行こう。よし、もらおう。おい、おい、花子、お仕置きだ。はいはい。どこにやりなきゃ、僕もやるよ。いや、僕は会社のやつらは一人と思っとら。奥さんぞ。私は、いつも奥さんに感謝したのです。まあ、感謝だけじゃダメですよ。なんとかこう色をつけていただかなくちゃ。それか。いや、そのね、具体的に表せるところが、私のこずいところなんです。女なんてものはね、ちょっとその口先でごまかすときは最低よし。あ、そうですか。じゃあ、つまりその仕立てていればそれでいいんだ。しかし、そのため、また。女って言えば、これのタキストね。
あれは今どうしとるかよ。いっぱい。いや、やいこうかい。あら、京子、お前かい。なんだって、いきなり自分。黙って出てきたのかい。なんだってそんなバカなことをするのさ。え、京子。バカなことじゃないわ。私、これだって決心したり何度考えたか知れんしないわ。泣く人があるか。今お上がり、父さんもいるしゆっくり話を聞こうじゃないか。え、君近頃のね、オフィスガールはなかなか油断にならん。あちらの会社、こちらの会社とね、ちゃんと普通段取りをしてからチャーミングに行ったりしたんだな。それだけ課長、重役、社長と狙われて、それに君は引っかかるってことがある。もう少し変わったな。というわけなもんだよ。京子が来ましたよ。ん、京子が休養でもできたのか。ええ、少し訳があるらしいんです。そうか。いや、まあいい。京子、こっち来い。おお、京子さんが帰ってらした。いや、まあいっぱい行こう。いや、来ません。父さんが呼んでるよ。お客さんなんでしょ。私行くの嫌だわ。隣の新井さんだよ。別に差し支えない人じゃないか。でも私。京子、挨拶だけでもしといてね。話は後で聞くから。今自分来るんじゃあんまりいい話じゃないんだろう。え、ね、そんな叱るようなことは言っちゃいけない。せっかく来られたのに。ねえ、キヤバさん。まあ、いつもご機嫌ですこと。いや、はや、どうも。あ、どうです、一杯。私、いただけませんの。あ、そうですか。今日は、泊まるつもりで出てきたのか。うん、何かごちゃごちゃして帰ってきたんだろう。お父さん、私も金田は帰りません。何？私。お邪魔？いや、構わないよ。どうしたのよ。すごいすごい。これから中継直してもらおう。へえ。洗ってきれいになってなきゃ嫌よ。普通に洗ってもらうさ。足出してもらいなさい。どうだい、きれいだろ。きれいだけど大きな足。おいて。あんた自分で開くのよ、子供じゃありません。で、貸してくれるのかと。どこの奥さんだって靴下まで履かす人ってありゃしないわ。そうかい。だが僕が細君もらったら毎朝履かしてもらうな。まあそう、私ならそんな旦那さんごめんこむる。ごめんこむるって旦那さんの命じたら仕方がないじゃないか。細君ってそんなに弱いもの。当たり前さ。やいこ、吐かしてくれ。こういうのさ。なんだ、知恵だ。吐かすんだよ。知らないわよ。バカにしてるわ。知らないわよ。
すぐ向きになるから面白いや。八重ちゃん、怪しいぞ。何が？だって、兄さんの部屋ばっかり入りたがってんだもん。何言ってんのよ。変なこと言う人ね。誠治、そんな風なものの見方、ギャレったぞ。だってさ、いいわよ、いいわよ。誠治さん、焼けんのよ、と。冗談言うね。君なんぞのこと焼けてたまるかい。はばかり様、悪かったわね。ち、なんで？そんなこと言ったらあんたと口聞かなかったの。よし、一口聞かないな。口聞いたら承知しないぞ。怒られちゃった。そんなに見てんのさ。なるほど、よく似てるわ。何が似てるって？慶太郎さんがね、うん、フレデリック・マーチに似てるって言うのよ、悦子さんは。僕がかい？嬉しいでしょ。似てようとどうしようと構わないんじゃないで。嬉しいんだわ。悦子さんがね。うん。何が言った？よそ言うの。ねえ、言いたないよ。ねえ、しないじゃないか。羨ましいって言うのよ、私の。どういう意味かしら。悦子さんって人はちっぴかすね。あの人の顔は男好きのする顔だよ。いやな、慶太郎さん。おい、おかえりなさい。まあまあ、そんなにごちそうになる。何がですよ。嫁に行った京子さんが帰ってきたんだよ。あら、そうですか。じゃあ心配してるでしょうね、奥さん。うん、よほど決心してきたらしいんだよ。困りましたね。死んでも帰らんというのさ。せっかくの酒も冷めちゃったよ。まあ、なんですね。お酒どころですかよ。いやー、やっと聞いたじゃないか。だって、私ライコさんかい。ええ。うん、聞いてって。あ、いえ、私が行きます。何さ、お寺の息子みたいな格好。な、自分こそなんて挑戦なくて、こうなって。いらないよ。母さん、お寺の息子だっていいね。いやいや、これを今ね、あんたのお姉さんが帰ってらしたのよ。本当？ええ。じゃあ私、おいとまするわ。さよなら。どうもこれありがとう。またボールぶつけてやるから。いいわよ。誠治さんみたいにコントロールのない人にぶつけられるもんですか。バカ。いくつなんだ、お前は。中学生のくせにしな。バカよ。誰じゃないです。お父さん、詰め切ったようだ。手出すから。いてて。お父さん、いくつになったんだい。バカだね。いくつになったって言って。
立ってちゃ投げにくいよ。生いいね、生を。さあ、元気で行こう。勝手に欲しい、勝手に。私はもう決してお前のことには関わらないから。父さんだって痩せること心配してんだ、お前のことじゃ。だから私は私の考え通り働くって言うじゃありませんか。お前さんの思ったように世間が簡単に渡してたまるものか。何も家を出てまで働くことはありませんよ。何かというとすぐ家を出る。家を出る。でも私とすれば毎日ブラブラしててみんなの心配する顔を見るのがとっても心苦しいんですもの。苦しいってそれはお前の気持ちだけだよ。だから一日も早く金田へ帰ったらいいというのにさ。嫌です、そんなこと。私死んでも帰りたくないんですから。すぐそれだ。気の毒に父さんだってお前のために頭を下げて歩いてるんだよ。まあそんなことするから金田の方で突き上がるんだわ。顔を見るのも嫌だ、あんなやつ。母さんは私みたいなひどい目に遭ったことがないからわからないのよ。一時だって我慢できるもんですか。私なら我慢できる。ダメです、女にだらしがなくて。女中には手をつける。結婚詐欺のような真似をやって警察のご厄介にまでなったり。あんな見込みのない人に一生を任しておかれると思って。母さん、じゃあ母さん、もしお父さんに一度でもそんなことがあったらどうします。そんなバカなことをする父さんかい。むしろそうだ、ご覧なさいな。だから私は一人になって、そうだ、カフェで働くんだったら今日からだって立派に食べていけてよ。まあとんでもないことを言う人だよ。そんなことをしたら私たちが世間に皮むきができますか。第一、父さんは承知しません。無理やだ、そんなこと。まあ時期の来るまでじっとしてればいいのさ。困った人だよ。誰も母さんを困らせて喜ぶ娘なんてあるもんですか。私だって苦しいんだわ。いい年をして泣いたりなどするやつがあるかい。私どうしていいんだか分からないし。しょうがない人だね。だから私だって毎日心配してんだ。おい、俺も俺よ。またガラスを壊しちゃ困るよ。もう日曜だもんだからね、なんだか散らかしててね。あの旦那さんは何言ってんのよ。あんたとこと一緒に釣り行ってんじゃないの。ああそうそう、暗いうちから出かけたんだっけ。まあ分かんなさい。私よっぽどのぼせていると見える。あらあら、下駄も片ちんばだ。京子さん。あら、はあ、困った。京子のことでこんな苦労すると思わなかった。そう、あんたのように一途に思い詰めてガミガミ言ったところでおいそれと肩がつくもんじゃないと私は思うの。でもそれとなしに心配はしているんだけど。もっとも先方もちとだらしがない人だから京子の帰ってくるのも無理はない。でもなるべくお互いにうまく収めたいの。そうね、なることならそれに越したことはないわね。ただ京子がやけども起こして間違いでも起こされるとね。いえ、そんな心配はありませんよ。あれで京子さんはなかなかしっかりしてるもの。でもやっぱり女ですからね。私は男の子ばかりのお宅が羨ましい。男の子はさっぱりしてって。でも男の子だって同じことですよ。よその娘さんでも傷物にしてごらんなさい。それこそ申し訳はないから、親として。はあ、女は損だ。一度つまずくとそれっきりだもの。でもそんなことは昔と違って今は問題にしませんよ。ええ、あれも言ってるの、女に廃れはないからって。でもね、
私たちみたいに年寄りじゃ見向きもされませんけどね。まったく、こう白髪が気になるようじゃね。どうしていいんだかわからないわ。まったく世の中真っ暗よ。そんなに悲観することはないと思うな、僕は。それより、うちの人やおばさんに心配させない方が、今の場合、京子さんの取るべき道だと思うけど。だから、私一人になってしまいたいと思うの。そりゃダメさ。親はいつまでも子供だと思って心配するんだからな。悔しい。私本当に悔しい。どこ行ったの？八重ちゃん、どこ行ったの？あの人、友達が悪いって見舞いに行ったの。帰ってきた、今。そう？だってこんなに汚れてんです。それに洗うのは面倒くさいからな。いいじゃないの、足洗うのだ。じゃあそろそろ切り上げるかな。誠治さん、兄さんはさっきから姉さんと話してた。ああ、なんだかゴタゴタしてたよ。おばさんも不機嫌さ。まあそう、くよくよしないで気を大きく持ちなさい。ええ、慶太郎さん、映画でも見に行かないこと？ああ、行ってもいいよ。お引きはどこがいいんだい？やっぱり天劇ね。そう、じゃあ誠治を連れてってやろう。誠治さんも？あいつ少しのんびりさせたいからね。どうして意地悪なんだもん。よう、みんなで行こうよ。え？姉さんを慰める意味でもいいことだよ。そうしようかしら。お清さん、天気行かない？え？さあ、支度してるよ。お隣のお兄さん、行ってもいいことよ。早く支度なさいよ、私がおごるから。姉さんも気まみれね。
くびれた。お腹が空いた。頭にする？それとも愛がも？僕は何でも。八重ちゃんは？私？姉さんと同じも。そう？じゃあ愛がもにしてちょうだい。それからお調子もね。兄さん、これなんだ。そう、がっつくなよ。さっきコーヒー飲んだばかりじゃないか。あれは水だよ。誠治さんって来たら食べる一方だわね。いいじゃないか。あんたちのお母さんいつもそう言ってるわよ。午前ぐらい普通だって。うちのことはいい子なしね。そんなに馬みたいに食べられちゃかなわないわ。ここの鳥高いのよ。そうかい。でもいくら食べても大丈夫。姉さんのおごりだから安心して食べましょうよね。女の人におごられるのも気が引けるけど、いいもんだな。いかが？じゃあ、もらおう。お酌してちょうだいな。姉さんも飲むの？飲むわよ。だって、今日とっても嬉しいんですもの。いい？大丈夫。お兄さんもお酒飲みの血筋だから、かなりいけるんでしょ。好きだけど、学校仕組みって大変だからな。真面目ね。でも今日は大丈夫よ、飲んでも。私も飲もうかしら。まあ、とんでもない。ああ、もう見えてきた。さあ、お上がんなさい。やいちゃん、食べようよ。よろしく遠慮してるわ。いただきます。いただきます。おい、当てんな。ごめんください。あの、飯持ってきてくれない？はい。ねえ、じゃあ。そうね。あの、君、余計に持ってきてね。かしこまりました。遠慮しろよ。そんなこと覚えなくてもいいよ。構わないで、あなたたち召し上がれよ。来たな。コントロールも今この時だけじゃねえか。いいわよ、遠慮しないでわがままないよ。お待ちどうさまです。さあ、食べるかな。勘定されるって嫌だ。じゃあこのまま食べるって言います。あ、食べよう。釣ったんですかね。いや、これ私だよ。
そんなないですよ。ほら、あのうちを聞いたの私も死んでいいじゃないか。あ、そうか。じゃあ何を頼まれた。いや、あ、おぉ。うん、マツコ、天ぷら天ぷら、頼むよ。じゃあ、これ。うまい、うまいだ。すごいブルブルとした時はたまにあれね。もおばさんまで一生懸命なの？なんだかこの子がやってくれって言うもんだから。八重ちゃん、明日来てくれるだろ？ええ、行くわ。いよいよ甲子園行きの運命も明日で決まるんだ。勝ちたいよ。あんたの兄さんに連れてってもらうわ。きっと勝ってちょうだい。敵は去年のメンバーと変わりないから、大概調子は分かってるんだ。おばさん、お花を持ってきたんだけど。ありがとう。あの、圭太郎さんのお部屋に花瓶ある？あるよ。いつも貸しや同然さ。そんなシャレ言うもんじゃないこと言う。なんだか散歩に来て出てったね。ひろこはどこ行ったんだ？散歩に行って出かけました。
近頃はどうやら落ち着いたようだな。日が経つと忘れるでしょうか。この頃はウキウキしてきましたよ。俺はもう寝やったからな。とはもうさっとしたくさ。私も帰ってきた時のように考えませんの。よくよくよ。ないわりないでさ。そうですね。いいじゃないこと。こうしているとなんていうかしら、私の心に新しい芽が元気よく伸びてきたようよ。こっちへ来て話が遠いわ。足でも投げ出すといいわ。私、席まで寝てしまったもんだから、すっかりのんびりしてしまったのね。戸籍なんて、紙の上に書き入れただけのものなんだけど、人間の心って不思議なもんね。つまりあんた自身が生産されたからさ。ケッタ、私今までのことは夢だと思って、娘のようになろうと思うの。どう、ダメかしら。それはあんたの心の持ち方一つ。でも、八重子のように純にはなれないわね。私よく分かっているんだけど。何も、精神的にも引き換えてくるのは、主女のように純になろうとしなかった。なあ、僕は。男の方がそういうふうに思ってくだされば、私本当に嬉しいんだけれど。つまり、男でも女でも純な愛が持てたらそれで満足だな。僕なんざ、キリちゃん、私なんだか嬉しくなっちゃったわ。キリちゃん、私を愛してくれない？ケイちゃん、私の苦しさを救ってくれない？私、寂しいのよ。ケイちゃん。どうして逃げるの？私が嫌いなの？もう帰ろうよ。いや、私帰らない、帰らないわ。僕は帰る。Thank you.
母さん、勝ったよ。いよいよ甲子園行けるよ、母さん。ねえ、慶太郎、困ったことができたんだよ。どうしたの、おばさん。どうしたのさ、お母さん。今、会社へ電話をかけたんだがね。八重ちゃん、お姉さんが家出したのよ。え？家出？本当？母さん、とても心配してるのよ。おばさん。書き置きでもあったの。そうだよ、書き置きをね。お前言ってはね、またいろいろと相談もあるだろうからね。困ったな。そうしとくれ、ね、お父さんたちじきいらっしゃるから。僕も早く警察に捜索を願いてるんだね。でもあなた、世間の思惑なんて考えてる場合じゃないよ。ごたごたなるときにどうもいくら栄転にしろ朝鮮へ転勤を命じられるなんてのはそうしといいな。何もかもが一時ですね、私ね、これから新聞社行ってくる。あの居所知らせよって、あの広告ですか。もう家帰ってるかもしれないよ。そうだといいんだけど。どうして家を出たりするんだろう。何かしらねえど裏切りを。
ありがとう。もうしっかり詰めがありました。やれ、やっと会社の引き継ぎ終わってきた。お忙しいですね。おや、君、この車合わせてね。おい、浜岡、おい、時間がないから、この人、人たち行こうよ。あ。すまん、すまん。よ。これでもお願いします。大丈夫、大丈夫です。今日は帰ってきました。ねえ、奥さん。もうそんな話やめてくれ。母さん、乗りましょうよ。ね。おい、母さん。平太郎さんも、誠治さんも、いろいろありがとう。おばさんもおじさんも、元気でくださいね。おばさん、元気でね。甲子園でしっかりね。さあ、元気で行こうぜ。オーバーアップになるから、軽く行こうぜ。兄さん、甲子園来てくれる？あ、行くと。本当だぜ。どうして？元気で立ったわ。そうかい。でも、停車場でお母さんに泣かれて困っちゃったわ。そう？君の本箱と机、ちゃんと打ち運んであるよ。そう？ありがとう。予約校出るまで八重ちゃんもうちの人になるんだね。ええ、もう今日から隣の八重ちゃんじゃないわ。八重ちゃん、八重ちゃん。